はい、ミンパゴチャンネルです。今日はですね、100均の商品で作るパークゴルフ用品ということで、もう皆さん、結構、ご利用されている方も多いと思うんですけれど、今日、100均ダイソーとか行って、いろんなもの見てきて使えそうなものをね、ちょっと買ってきたのでご紹介したいなと思います。まず一つこれですね。これも皆さん結構ご存知ですよね。使われている方たくさんいらっしゃると思います。ヘッドのね、汚れを取るということで、これにこういうあれですね、伸縮リールをつけて、腰にぶら下げている方結構多いんじゃないかなと思います。ね、ちょっと汚れたヘッドをさっと拭くということですね。で、それとですね、あと今日買ってきたのがこれです。これ釣りの、ルアーですね。釣りのルアーでね、これ 40g になってます。でこれね、多分、前からね私持ってるんですよね。これですね、T ウェイトとして、このルアーをね使うということで、これ普通の釣り具屋さんで買ったやつで、800円くらいしたんですけれども、同じようなやつが100均で100円で売ってるということで、これで開けてね、これ交換すれば終わるので、結構ね、T ウェイトって買うと1500円くらいしますよね。高いですよね。鎖とかね、いろいろホームセンターとか行って買ってきて、自分で作れば非常に安く T ウェイトが作れるということで、これ買ってきました。それでですね、あとそうだな、どうしようかな。とりあえず T ウェイト作りましょうかね。色がね、今見たら2色しか在庫がなかったので、他の色もあるんじゃないかなと思いますけどね、探せばね。今日行った店ではこのグリーンのやつと普通のシルバーのやつと2色しかありませんでしたので、一応2色とも買ってました。でルアーですからね、針がついてるんですよね、これね。こういう形でこの針をね外して、針外す時ね危ないですから気をつけてください。でここに二重リングがついてるんで、これ取り外し簡単にできますね。二重リングの方取った方がいいかな。危ないですよね。この針だけ危ないので、取り外しの時は十分注意してください。結構針おっかないですね。結構ね、返しのある釣り針ってね、返しがありますからね、刺さるとね大変なんですよね。結構ね、十分注意してこれ取り外してください。刺さる、チクチクっと、もう少し。よし、はい、取れました。こんな感じで取れました。ここのねリング使っても使わなくてもね、両サイドについてますんでね、いいなとは思うんですけどね。でこれに、鎖をここに通すっていう形なんですけどね、ちょっと鎖通すにはちょっとかなり小さなダブルリングなので、あとね、釣り具屋行くとね、こういうの売ってるんですよね。スナップ付きサルカンっていうんですけど、こういうのですね。はい、両方にね、これスナップがついてるやつなんで、これ片方だけですね、スナップついてるのね。でこれならここ通しやすいですよね。こういうのあると結構ね便利なんですよね。ただこれポッケ入れるときにこれが引っかかる時もあるんでね、器用な方はご自身でやられるか。あと鎖ですね。鎖はですね、ホームセンターでね1メートル、200円とか300円とかで買えますんでね、
で、こんな感じでちょっと買ってきました。で大体いつもそうですね、これで10粒くらい、粒というのかな、このリングで12345678910個くらいのね鎖があれば十分な長さかなと思いますので、これは切らなきゃいけないです。でこれ切るのはねニッパーなんですけど、ちょっと私こういうかなり強力なニッパーを持ってますんで、これ使って切りたいと思います。はい、こんな感じで取りました。で直接これつけれればね一番楽なんですけどね、これがない場合はね、またこれもホームセンターで売ってるんですけどもね、こういうダブルリングっていうのが売ってます。これが 0.5 キロまでのやつで、8ミリですね、8ミリサイズですね、輪っかのサイズが8ミリサイズのやつを買ってきました。こんなのも使っていただければいいかなと思います。ちょっとここについてるやつでね、やってみようと思います。一番簡単なのはこれを通すのが一番簡単かなと思います。通すのに、いやちっちゃいな、切れ目が見つけられない。かなり厳しいなこれ。これを通してよっ、入った。よし、挟まった。はい、通りました。こんな感じでね、通りました。で、これスナップなのでね、これちょっとこういう感じで開いて、ここに鎖を入れます。こんな感じです。で、あとは、こういうねストラップのやつありますんでね。でこれはアシックスさんの T なんですけれどね。こういうカニカンって言って、これもこうサクッとつけれるのがありますんで、これがね壊れやすいっていうことでね、心配な方はこっちにあるダブルリングがありますので、こっちに通していただければいいかなと思います。ちょっと面倒くさいので、これこのまま通したいと思います。という形で、これで出来上がりですね。大体25センチくらいですかね。ちょっと長めですね。これもあるからね、鎖の部分はもうちょっと短くてもいいかなという気がしますね。こんな感じで、40g で結構いい重さありますんでね、100均で売ってる、ルアーを買ってきて、T ウェイトの代わりにするという形ですね。その他のものはホームセンターとか、ホームセンター行けばね、釣り用具も売ってますんでね、こういうの買えると思いますんで、買うとね、T 付きで、2000円くらいすると思いますんでね、近くね、こういうのってね、T ウェイトだけでも1500円くらいしますから、経済的に作れるということで。で、これがね、ちょっと引っかかりやすいので、これ気に入らない方は頑張って、こっちの、20リングの方に鎖通すようにしてみてください。で、これが小さいっていうことであれば、ホームセンター行けばちょっと大きめの20リング持ってますので、これもね、結構たくさん入ってて、18個入りで、200円くらいで買えるはずなので、そういうような形で使っていただければなと思います。とりあえず、100均で作るパークゴルフグッズで、T ウェイト用に、ルアー、100均で売ってるルアーを使ってみるということで、作ってみました。ということで、またよろしくお願いします。